カウトしたいくらいどすわ。本当ですか？え？実は今お仕えしている主人が、それはもうわがままで弟呆れていたところなんですよ。はあ、お使えって。実はもう一人ご紹介させていただきたい方がいるのですが。アンさんみたいなお人ならええどすが、ここは一つ入団テストさせてもらいましょうか。